黒いやつ。来た来た。うん、あれ取るよ。来た来た。おい、来た。来たぞ。あれちっちゃいね。うん。ちっちゃいけど飛ぶよ。ね。飛びますか？お、飛びそう。あ、飛んだ飛んだ。おー、飛んだ。うわー、すごい。珍しいね、あの黒いやつね。やっぱちっちゃいやつは速いね、とっちゃんね、飛ぶのね。ヒューっていって。あとこのほら、このでっかいやつめっちゃある。これ向こうまで行ってこれ飛ぶから。これ飛ぶよ。そうだね。こう行って、そう。ビューンって行くんだね。そう、これ飛ぶからね。